皆さんこんにちは。今ですね、投票する場所に来てるんですけども、フェスの T シャツの色が青と黄色と赤です。で、皆さんはもう、フェス決めましたかね？どのチームに入るのか。まあ、風花だったり、うつほだったり、万太郎だったり、多分みんな好きなね、それぞれ好きなキャラクターがいるんですけど、俺は今回、投票していきたいと思います。まあ、友達がですね、風花に入るという話を伺ったので、風花に入れようかなと思ってるんですけど、打つ方に入れようかなっていう気持ちもある。けど、万太郎が一番最初にやったフェスで、万太郎に投票したんだよね。最初に。だから、まあ、正直万太郎でもいいかなっていう、のあるんだけど、どうしましょうか悩むな。この悩んでる時間もったいないんだよな。君はさ、そうやって誰かがさ、フェス投票した時にさ、名前とさ、チーム書くんでしょ？どのチームが一番多いか教えてよ。貢献度高いのって大体人が多いチームなんだから。教えてよ、そんなとこでのほほんとしてないで。絶対さ、風花ちゃん強いよね。風花ちゃんって毎回勝ってるもんね。打つ方はあんま勝ててないの俺知ってるんだ。だからこそ今回は打つ方にいっぱい入れる人がいる。風花か打つ方か。ってなるんだけど、やっぱり、選べなくない？二人とも頑張ってる気がするし、リーダーってさ、また別の誰かだと思うんだよね。だから俺万太郎に入れるわ。っていうなんか心の声が聞こえてきたので、俺は万太郎に今回入れようかな。だってさ、どっちを選べって言われたらこの二人選べなくない？ってことはさ、もうさ、なんか真ん中でわちゃわちゃやってる万太郎がふさわしいんじゃないかなって俺思うんだよね。俺万太郎するわ。赤好きだし。万太郎にした！あ、決まった！万太郎にしたよ。これもうだって逃げれないよ。俺万太郎にしたからね。みんな、投票。もう万太郎だから。僕は、ここを何周も走らされる呪いにかかっています。この呪いを解くためにみんなチャンネル登録よろしくお願いします。チャンネル登録をすることによって僕は救われると信じています。ぜひ助けてください。助けて。